Alpha Happy Line。アルファステーションからライブでお届けしていますサニーサイドバルコニー。時刻は間もなく2時19分になります。さあこの時間はアルファハッピーラインのコーナーです。偶数月の第2木曜日には京都土地家屋調査士会の皆さんにご出演いただいていろいろとお話を伺っていきます。さあ今日は京都土地家屋調査士会から業務部理事の辻博文さんと小野正史さんにお越しいただいております。はじめましてですね。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。お願いします。こんにちは。はい、京都土地家屋調査士会業務部の辻でございます。よろしくお願いいたします。お願いいたします。そして同じく業務部理事の小野正史です。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。こうしてお客様をこのスタジオにお迎えするのは本当に久しぶりで、今週から少しずつという感じにこの番組もなってるんですけれどもね、お二人は初めてのご出演ということで、これまで土地家屋調査士さんにはいろんなことを教えていただいておりますので、それも踏まえて今日もお話を伺えればと思います。で前回が土地家屋調査士っていうのはどんなことをするのかというのを教えていただいたんですが、不動産の所有者さんに代わって法務局へ登記申請をしたりとか、あと測量や土地の境界の確認をしたり、大変重要なお仕事をされているということが前回もよく分かりました。さあ今日はお二人にはどういったお話をしていただけるんでしょうか。はい、ですね、今回はですね、前回にも少し話が出たと思うんですけれども、土地の境界や境界立ち会いについてお話をしたいと思います。ところで寺田さんは土地の境界という場合にいろいろな境界があるということを以前お聞きしていただいていると思うんですけども、いかがでしょうか。伺いました。そうなんですよね、いろいろ思い出しながら今日は答えたいなと思ってるんですが、土地家屋調査士さんが扱う境界っていうのは確か筆界、筆の、世界の界で筆界ではなかったでしょうか。その通りでございます。筆に境界の界と書いて筆界と言います。で前回の放送で境界の確認書類のことを筆界確認書とご紹介したと思うんですけども、そうでした。でその他にも所有権界や道路や水路の管理の区域の境などを土地の境界といってもその内容は同一ではないんですね。同一ではないんですよね。そのおっしゃった所有権界っていうのも以前伺ったことがあります。この筆界と所有権界っていうのはそれぞれどのようなものだったのかっていうのを辻さんから改めて教えていただけますか。わかりました。ですね、筆界は一個の土地が登記された時にその境を作った区画のことです。で登記された一個の土地の単位を一筆と筆を使いますので、漢字の筆を使いますので、筆界と言います。なるほど。で筆界は公法上の境界、つまりは公の境界であって、個人が勝手に変えることができないものなんですね。なるほど。じゃあその筆界は登記された土地と土地の境目っていうことになりますね。では続いて所有権界ってこれはどうですか。所有権界はですね、所有権の及ぶ範囲のことで、つまりここまでが私の土地ですねとお隣さんとの合意のみで自由に変えることができる境のことを言います。わかりました。境界を自由に変えられたりとか変えられないといった違いがあるわけですね。その境界を自由に変えるっていうのはどういった場合が考えられますか。分かりやすい例で言いますと、例えば自分の土地が狭いので、お隣さんに相談をされてですね、お隣の土地の一部を売ってもらって敷地を広げたりとか、また田畑が広がる地域で不整形な形の畑があったりしまして、でそれを使いにくいのでお隣さんとご相談されてそれぞれの一部分を交換してお互い使いやすい形に変えるとか、そういうことが考えられますね。イメージよくできました。そうですか。隣の人の土地の一部分が自分の土地になるっていうことですよね。そういうことですね。で本来登記された土地の筆界と所有権界はもう原則的に一致しているもんなんですけども、先ほどの例の場合
土地の一部を売買や交換で所有権は移動したのに、そのまま何もしないで登記手続きのことを申請をしないでいると、はい、登記記録は自動的に変更されるものではないので、引換と所有権会が不一致することになってしまいます。なるほど。自分の所有する土地の境界と引換を一致させるために登記の手続きが必要になってくるわけですね。はい、前回お話にあった土地を半分だけ売りたいっていう時に同じように土地家屋調査士さんにお願いをすることになるっていうことですよね。そういうことになりますね。はい。で、お隣の土地の一部を売ってもらう場合は、お隣の土地の全体の引換をで、また交換の時は両方の土地全体の引換を確認してその一部を分ける登記を申請します。はい。で、そうすることで新たな引換ができることになりまして、なるほど。で、その後司法書士さんに分けた土地について所有権を移す登記をしていただくことになります。よくわかりました。その表示に関する登記っていうのは土地家屋調査士さんで、はい、権利に関する登記の方は司法書士さんということでしたよね。そういうことですね。引換と所有権会については本当よく分かってきました。ありがとうございます。はい。で、例えば先ほどの土地の一部の売買や畑の交換が例えばおじいさんであったりご先祖さんの時に行われていて、それが何の資料もなく口約束で行われていた場合や、はい、今の所有者さんであるお子様に伝わってない場合もあったりするんですね。で、またさらにですね、他人にそのまま売買されているケースも考えられます。なるほど、そっか、そうですよね。はい、で、これらは引換確認に関する問題のほんの一例に過ぎないんですが、はい、土地の境界の立ち会い確認をする際には多種多様に注意を払うことが重要となってきます。確かにおっしゃるように所有者本人もそれが分かっていないケースっていうのもあるかもしれませんもんね。はい、今おっしゃった土地の境界立ち会いというのはお隣さんの土地と自分の土地との境界線を現地で確認することですよね。その境界立ち会いというのは具体的にはどんなことをされるんですか。小野さん、はい、お待たせしました。はい、お願いします。はい、今おっしゃっていただいたようにですね、基本的にはお隣さん同士で現地を見ていただいて、どこが境界とそれぞれが認識をしているかっていうのを確認をいたします。はい、また先ほども言ってましたけれども、資料がですねある場合はその資料に示されている境界っていうのが、引換っていうのがどこなのかっていうのを確認をいたします。はい、で、場合によってはですね、我々土地家屋調査士が先に測量っていうのを行いまして、図面を作成していろんな資料と整合性を見るためにですね検討をいたしまして、検証したりすることになります。はい、で、そうすることで先ほどのようにですね、引換と所有権会がお互いに違うなっていうのは、気づいたりとか、そういうことになります。はい、はい、そしてお互いの境界がですね確認できましたらですね、そのポイントにコンクリート製の杭を入れたりとか、はい、金属のプレートを入れるというふうなことをいたします。杭とかですね、プレートっていうのはこのコーナーが始まってから非常に気になって、はい、よくチェックするようになっております。難しそうなことだなとは思うんですが、その土地家屋調査士さんに依頼をすればやっていただけるっていうことですもんね。はい、で、土地の境界立ち会いっていうのはどんな時にしますか。はい、例えばですね一番多いのは土地を売る時にですね、はい、境界の立ち会いをして引換を全て確認をしまして、で今の境界表っていうのを入れまして、引換確認書っていうのを取り交わすことが多いです。はい、で、土地の境界が明確でない土地をですね購入するっていうのは後のトラブルになるっていうのをことが多いので、そういうのを避けるためにやることが多いですね。はい、で、あるいは自分も年を取ったので先ほど先祖さんがやったけれども知らないとかいうことを避けるためにですね、自分の子どもたちのために今のうちに境界線はっきりしときたいっていうようなケースもありますし、はい、他にはですね家を建て替えたりとか増築するときにその増やした分ですね建築する部分がお隣に越境しないように、
境界線を確認したりすることもあります。なるほど。じゃあ、新たに建築する部分がお隣さん超えないようにということですね。超えてしまうとね、後で大変な問題になりますので、そうですね。あと他にはですね、法務局という役所が行っている14条地図の作成事業とかですね、市町村が行ってます地籍調査事業など、役所からですね、教会の立ち会いを求められるということもあると思います。そうですか。いろんな時に教会立ち会いが必要になってくるんですね。で、この土地の境界線っていうのは結構おっしゃったように揉めたりとかねするケースもあるんじゃないかなって、そういうイメージを抱いているんですが、どうですかね。そうですね。やっぱりですね、お互いの認識が主張というのがですね、違うこともありますので、揉めるというのかなかなか決まらないっていうことはやっぱりありますけれども、多くの場合はですね、資料をちゃんと精査したりですね、よくお話をするということで解決できる場合というのがほとんどです。でそれ以上に困る、教会立ち会いするときに困るっていうのが、立ち会いをお願いしてもなかなか立ち会いをしてもらえないというようなケースなんですけれども、それは大変。立ち会いに応じてもらえないっていうのはどんな場合なんですかね。根本的に連絡がつかないというようなケースももちろんあるんですけども、多くの場合はそのお隣さんとの関係がうまくいってなくて、そのお隣の言うことをなんか聞けるかというような場合が多いというようなことですね。なるほど、そういうケースもありますよね。そうなんです。で我々土地科学調査士としましてはですね、お隣さんから教会の立ち会いのお願いがあったときは、将来のことを考えてですね、立ち会いに応じていただいた方がいいというふうに考えています。で、お隣さんとの教会が確認できることで、自分の土地の一部ではあるんですけども、教会の範囲っていうのが明確になるんで、それが将来の大きな安心にもつながるというふうに思っています。で、もし教会立ち会いに応じなかったらですね、将来的に自分とか自分の子どもたちとかがですね、自分の土地について教会が立ち会いが必要になった場合に逆の立場になってしまうということも考えられますので、非常に困ることになると思います。おっしゃる通りで、逆の立場になってしまったらそれは非常に困りますしね。そうなんです。なんか安心してお子さんとかお孫さんに土地を引き継ぐことができないですよね。そうなんです。ですので自分の子供や孫の代が困ることにないようにですね、土地の境界線はここですよというふうなことが明確に言えるようにするためにも、教会立ち会いできる機会があったらですね、ぜひ立ち会っていただいて境界線を確認していただきたいというふうに思います。本当そうですね。で、逆に教会立ち会いをきっかけにして今までの関係を修復することができれば、それはまたさらに応しいですもんね。ですね。そうなるのが一番いいと思いますね。本当に。それとね、寺田さん教会立ち会いに応じた方がいい理由っていうのが他にもあるんです。応じた方がいい理由っていうのは、ちょっと分かんない。どんなことですか。実はですね、土地の境界を自分で確認するということをしようとした場合ですね、当然に測量、それから立ち会いで書類の作成等ですね、自分自らが土地科学調査士に依頼をしないといけないんです。でもですね、お隣さんから言ってこられた場合っていうのは、お隣さんの負担でですね、一部ではあるんですけれども、自分の土地の境界が確認できるというふうなことになります。ってことは、お隣さんから教会立ち会いの依頼がもし来たとしたら、その費用は教会立ち会いを必要とするお隣さんに負担していただけるっていうことですか。そうですね。そう決まってるわけではないんですけども、様々な事情にもよったりもするんですけども、基本的には教会立ち会いを依頼する土地の所有者さんが負担してるっていう場合が多いと思います。わかりました。お隣さんからもし教会立ち会いのお願いが来たら、無料で自分の土地の境界確定作業をしてもらえるということになりますもんね。そうです。そうやって考えると、立ち会いに応じなくっちゃちょっと損かなっていう気もね、してきましたね。あと教会立ち会いなんですが、実際どうですか。やるとなるとよくわからないこともあるし、不安だなって思う方もいらっしゃるんじゃないですか。確かにそうだと思います。ですので我々土地科学調査士もですね、立ち会いをされる方にですね、しっかりとご理解いただけるように最大限の努力をしてですね、説明をするようにさせていただいてます。しかしですね、相手の
方から依頼されてきてる土地価格調査士いうことなんで、どうしても不安があるよという方はですね、事前にやっぱり自分の信頼できる土地価格調査士さんに相談していただいて、はい、立ち会いに同席するなどですね、依頼をしてもらえたらなというふうに思います。はい、立ち会いをお願いされた方も自分が用意した土地価格調査士さんに来てもらえばいいんですね。はい、さすがにその自分が立ち会いに呼ぶ土地価格調査士さんの費用っていうのは、これは自己負担、自分の負担になりますか？そうですね、それはもう致し方ないところもあると思うんですけども、自分が頼んでるんですもんね。はい、しかし大切な財産になりますので、たとえ費用がかかったとしても土地価格調査士に相談することをお勧めいたします。はい、はい、まずはですね、立ち会いをお願いされた段階で土地価格調査士に相談いただければ、いろいろなアドバイスもできると思いますので、ぜひお近くの土地価格調査士の方へですね、お気軽にご相談いただいたらなと思います。はい、わかりました。本当に土地価格調査士さんは土地の協会のプロフェッショナルですし、相談した方が絶対これ安心ですよね。そうだと思います。はい、はい、それとですね、先日来ですね、コロナウイルスの方の緊急事態宣言というのが解除されたんですけれども、はい、まだまだ注意が必要と思います。それで協会の立ち会いというのはですね、人と人との接触する機会というのがある作業ですので、はい、我々もですね、感染症予防対策っていうのを取った上で立ち会いするように心がけてはいるんですけれども、そういったことでですね、ご心配があるときはですね、依頼をしました土地価格調査士の方にですね、ご相談いただいて、どのようにですね立ち会いの方を進めるのかとかですね、いろんなことをですねご確認いただいてご協力をいただけたらなというふうに思っております。はい、わかりましたね。おっしゃるように新型コロナウイルスについては緊急事態宣言が解除されたんですが、これからも感染防止、このスタジオもそうです。普段はこのアクリル板が目の前にない形での放送になってるんですが、お二人今日初めてなので、こういう感じかなね、こういう感じかなっていうこれもやはりこれからも感染防止策を徹底しなければいけないことの一つだなっていうのは、いろんなお仕事でそうなんだなっていうのも感じます。ということで今日は土地の協会または協会立ち会いについてお話をいただきました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。さあリスナーの皆さんも土地の協会立ち会いの依頼が来たらぜひ立ち会っていただき、もし不安なことがありましたらお近くの土地家屋調査士さんにご相談ください。また今年は土地家屋調査士制度70周年を迎える年ということで、京都土地家屋調査士会では70周年記念事業を現在計画中だそうです。詳しいことは検索エンジンで京都調査士会、京都調査士会と検索をしてホームページをご覧ください。ということで今日のこの時間は京都土地家屋調査士会の業務部理事の辻博文さんと小野正史さんにお越しいただきました。お二人とも本当にどうもありがとうございました。ありがとうございました。